それを誰も見てないと思うから泣いてたわけ。そしたらそれを抜かれてなんかワイドショーに出てたんだよ。やっぱ総選挙とかでやっぱこう1位になってセンターになりたいですよね、みんなそれはもうセンターです。そこにどんな差があるわけではないんだけど、やっぱり